急いでビデオカメラを回しているわけですが、これ実はビデオカメラなんですが iPhone6 プラスで撮っています。なんか終わっちゃったのかな。終わってしまったようですね。1分半経ってしまいました。またやってたら撮りに行きたいと思います。バイバーイ。